ああ神様って不公平、私は食べてないのに太る、でもあの人は食べてるくせに太らない、なんで。今日はそんな風に悩んでるあなたに送る動画です。食べても太らない体を作るキーワード、ズバリ代謝です。代謝という言葉を分かりやすく言い換えると循環という言葉がしっくりくるかと思います。今日は代謝イコール循環という切り口から40代のあなたが食べても太らない体を作るための3つのコツについてお伝えしたいと思います。まず1つ目、毎朝うんちを出す。想像してみてください。毎朝しっかりうんちが出る人と便秘気味で3日に1回しかうんちが出ない人、どちらが太りにくい体だと思いますか？そうです、当然毎朝しっかりうんちが出る人の方が太りにくい体になると思いますよね。わかりやすい例で言うと、大食い女王のギャル曽根さん、彼女はある番組の中で1日5回以上うんちを出すということを言っていました。つまり食べてもすぐ出る体、そうです、これが代謝イコール循環という意味です。とってもシンプルですよね。そこで毎朝うんちがしっかり出る体にするにはどうしたらいいか、私のおすすめは3つあります。朝はフルーツをたくさん食べること、1日 2.5 リットルのお水を飲むこと、サラダファーストを実践することです。この3つについては他の動画でもお伝えしていますので、ぜひチャンネル登録をしてご覧になってみてください。そして2つ目、食の欲は昼に満たす。例えば1日3食食べるとしますよね。朝、昼、夜、その中で一番食べても太りにくい時間帯ってどこだと思いますか？そうです、正解は昼です。なぜなら人間は太陽が出ている時間帯、昼間の時間帯が一番活動量が多いからです。動く時間帯に食べればたくさんカロリーが消費してくれて太らない。でも動かない時間帯に食べるともちろん脂肪は蓄積されやすくなりますよね。だからこそ夜はなるべく控えめにして、昼はあーめっちゃ美味しいなって感じながら食の欲を満たしてあげる、これが食べても太りにくい人が習慣にしていることです。そして最後3つ目、下半身の筋肉をつける。人間の体は筋肉量が多ければ多いほど代謝イコール循環が良くなるんですけど、そこで重要になるのが体の中のどの筋肉を優先的に鍛えるかです。実は人間の体の中で大きな筋肉が3つあります。胸と背中とそして足です。20歳を過ぎると運動せずにただ単に日常を過ごしている人は1年に 1% ずつ筋肉量が落ちていきます。ここがポイントなんですけど、上半身の筋肉はほとんど変わらずに下半身の筋肉だけ徐々に徐々に落ちていってしまうんです。いやこれめちゃくちゃ恐ろしいですよね。だからこそ40歳からは下半身の筋肉をつけておく必要性があるんです。一番おすすめなのがスクワットという筋トレのメニューです。でもどうしても筋トレ度がもう私嫌いという人はジョギングやランニングという有酸素運動でも OK です。ぜひあなたがお好きな方を選択してみてください。それでは最後に今日のまとめです。40代から食べても太らない体を手に入れるための3つのコツ、毎朝うんちを出す、食の欲は昼に満たせ、下半身に筋肉をつけろ。ぜひこの3つの視点から自分らしい心と体の健康を手に入れてみてください。本日は以上になります。いつもありがとうございます。